ットのラビエイ・ラナだ。パルミンのコーチに対する俺の印象はわかるか？ああ、いろいろな問題がある。再教育キャンプ、強制収容所、オープン軍の残酷。始めればキリがない。パガンミンが犯している一番の罪について話そう。ヤツのファッションセンスだ。おいパガンミン、あのヘアスタイルやスーツは何なんだ。それにあの靴、お前は金をいくらでも突っ込める独裁者なのは分かるが、まるで死んじゃうと思ったわ。Thank you.
私はロンギヌス。お前、お前がエジェか。我が第二の故郷の教会へようこそ。銃を売る？もちろん。血を受け継ぐのは柔和な人たち。銃があればことはなる。ヨハネの黙示録読むたびに力がみなぎる。すると長老の一人が言った。泣くな、見よ、ユダ族の死よ。ダビデの若枝が勝利を得た。巻物は開き、七つの封印は解かれる。ああ、救世主だ。救い主が獅子としてお戻りになった戦士だ。そこで私は考えた。生まれ変わった神の子はどんな銃を使うのか。は？キリストは七つの封印を解いて景況をもたらし、獅子として復活する。獅子には牙がいる。イエスはどんな銃を？新命記32章47節。虚しい言葉ではないのだ。あなた方の命だ。それともヨハネの黙示録19章11節。悟りは人に怒りを忍ばせる。一体何の話？兵士ならわかる。兵士なら必ずわかる。我々はキリストの再臨を見た。エージェ、正義の遂行には銃が必要だ。すべての銃は聖書。すべての銃弾は説教。パガンの嘘からベルタワーを解放するたびに何かやろう。報酬だ。これは神の意志だ。さあ、これが最初の報酬だ。バナプールが襲撃されている。兵士は今すぐ。サメル、どうした？襲撃だ。離れていろ。それから彼はこう言われた。世界に出て行き、すべての創造物に福音を伝えなさい。私のことを覚えていたらよかったのにな。君の母さんと私がいて、君は母さんにおんぶされていた。彼女はあの頃が一番幸せだった。それは私も同じだよ。たくさんの計画を立てた。家族のこと、キラッとのこと。昔はこうではなかった。懐かしく思うが、もう遅い。私だって真剣に努力したが、もうボロ雑巾だ。奴らに引きずられるな。そんな状態を意地悪は望んでいない。着いたぞサバル。どうすればいい？来た。できるだけみんなを助けてやってくれ。でも目立つな。すぐ応援に行く。
嫌いだよ。戦火にはバトラーがいる。彼女を救出してくれ。
大丈夫だ。みんなも彼女を見れば安心するだろう。まだ子供なのよ。怯えてる。家に連れて帰るわ。市民のことはそれから。いい。ありがとう。もう平気だ。彼を助けた代償がこれ。私たちがポールの館を襲ったせいよ。AJのせいじゃない。俺だ。だがそれどころじゃない。基地を落とされた上、人質も取られた。いいわ。まず基地ね。基地がないと分断されたままよ。来て。